ヤクルト巨人、19日、神宮球場、5回終了時に、神宮球場に隣接する国立競技場で花火が打ち上がった。写真、めっちゃド派手、あまりの迫力に選手もちらり。ヤクルト先発の山谷が6回に向けて投球練習中。巨人ベンチの選手らが花火の方向を見上げた。攻守交代の間で、試合進行に影響はなかった。この日は国立競技場で人気アイドルグループSnowManのコンサートがあり、最終盤にステージを含めて3000発の花火が上がった。